私にとって海とは人生です。青柳君広といいます。海のない山梨県で魚食普及のためにお魚学校を行ったりしております。水産庁から山梨県初のお魚語り部に任命され、魚の魅力を積極的に発信する青柳さん。4年前からもっと魚に興味を持ってもらいたいという観点から、山梨県内で水産物の消費拡大に取り組んでいます。学校給食でも週に1回もない、要は子どもが育つ学校で水産系のやっぱ給食が出ないというところが、やはり僕の心をやっぱ一番動かしてですね、やはりその中で今の若い子たちとか、その若い子たちの、まあ、親御さんですねたちに、やはり魚の良さを知ってもらいたいと、そういう形の中で今実現させてやっているところだと思ってるんですけど。現在は県内で唯一のマグロの食品加工業を営む青柳さん。以前は魚のバイヤーだったこともあって、山梨からよく築地や沼津などへ魚の仕入れに出かけたそうです。水産系からずっと抜けず、今は唯一山梨県でマグロ加工の会社を、まあ、運営している形になってまして、それもやはり僕の人生の中で海があるから今がある。だから僕に対して海は自分自身でもあり、家族でもありですね。でもちろん仕事でもあり、会社でもあり、多分僕の表現はそれで海は人生なんですけど。魚に携わって30年以上、海は人生と語る青柳さんに、今感じている海に対する危機感を伺いました。旬の時期に旬の魚があまり取れない、で価格だけ上がって家庭内で消費される食物については、畜産に移る傾向が多くなってしまっている。やはりどっかどうかの形でその歯止めをしていかないと。やり続けることが僕は必要であってですね、やっぱりやる限りにはいろいろ大変なこともあるんですけど、いろいろ援助を、水産庁その他からも援助をいただきながら、この海なし県で水産の底上げを上がるためにやり続けますよ。継続は力。これからもお魚学校からお魚大好きっ子が誕生していきます。